今日はじゃーん、おしゃべりトイレちゃんと一緒にトイレの練習をしよう。じゃあまずは僕しまじろうからトイレの練習してみるね。はなちゃんもする？うん。じゃあはなちゃん先にやっていいよ。どうぞ。あれ、お、上手に座れたね。うん。じゃあこの黄色いボタンを押すよ。出るかな出るかな。あ、出た。お尻を拭いたら最後はお水を流してね。うん。上手上手、すごいよ花ちゃん。じゃあ次は僕行きます。はなちゃん代わって。いいえ。ありがとう。じゃあこのしまじろうのスイッチを押してください。はい。座れたよ。じゃあ最後流すよ。お水はちゃんと流さなきゃね。よし、できた。じゃあ最後はアンパンマンが行くよ。じゃあまたしまじろうのボタン押してね。はい。出るかな。出るかな出るかな。出るかな。出る。出たね。じゃあ最後は流すよ。このお水の水色ボタンを押してね。うん。イエーイ、できた。上手にできたよ。すっきり。上手にできて嬉しいね。みんなもトイレで頑張ってみてね。トイレでできるととっても気持ちいいよ。わー、やめてやめて。バイバイ、またね。買いに来ました。はい。ちょっと見せてもらってもいいですか？はい。何があるかな。あ、ラムネもあるしガムもあるよ。こっちにはキャラメルコーンやキャンディーもある。どれがいいかな、迷っちゃうな。じゃあ、あ、このいちごのガムください。はい。あとは、あ、このチョコレートのお菓子もください。はい。あと、あ、オレンジのゼリー一つと、あとこっちのキャラメルコーンください。はい。あとは、あ、このいちごミルクの飴一つと、はい、あとチョコレートが人気でおすすめですよ。あ、じゃあそれも一つお願いします。はい。あとその下の野菜ラムネもください。あ、あ、これくらいにしとこうかな。以上でお願いします。はい。お会計お願いします。はい。
いくらになるかな、ドキドキ。全部で520円です。はい、520円。じゃあこのお金お願いします。はい、500円のお返しです。はい、ありがとうございます。このところに入れますね。わー、素敵な箱、嬉しい。飴が自動的に入ってあー、楽しみだな。お家に帰ってみんなで分けっこして食べようっと。はい、どうぞ。ありがとうございます。こんな素敵な箱に入れてもらっちゃった。お家に帰ってはなちゃんと分けっこして食べようっと。ありがとうございました。はい、また来ます。はい、お買い物楽しかったな。みんなもお買い物行ってみてね。お金は大事に使おうね。バイバーイ。しまじろうとはなちゃんだよ。今日は電話でもしもしして遊ぼう。イエーイ。それはね、おにぎりだって。おにぎりもいいね。ホットケーキもあるね。あ、プリンもある。牛乳、どれにしよっかな。じゃあハンバーグにしよっか。ハンバーグお願いします。はい、変わりました。お茶？じゃあお茶にしよう。お茶をお願いします。はい、変わりました。デザートは何にしますか？デザートどうしよっか。いちご。美味しそう。あ、違う。どれにしよっか。プリンとホットケーキどっちがいい？いちご。じゃあホットケーキにする？うん。デザートはホットケーキお願いします。はい、変わりました。出来立てをお届けします。ご注文ありがとうございました。バイバイ。あー、楽しみだな。早くハンバーグ届かないかな。ピンポーン。お待たせしました。パンダレストランです。ご注文のハンバーグとお茶をお届けに来ました。ホットケーキはまた後でお届けしますから少々お待ちください。わー、美味しそう。みんなもぜひパンダレストランに電話してみてね。また遊ぼうね。バイバーイ。1年生ドキドキワクワクする。それじゃ学校に行ってきます。おはようございます。おはようございます。よいしょっと、カバンを置いて。もうみんな来てたんだね。国語を出してください。はい、じゃあ国語の教科書とノートを出そう。あ、筆箱もいるかな。はい、いります。筆箱と国語。よし、これで OK。 先生準備しました。はい、ちょっと待っててくださいね。鉛筆も準備しとこうっと。
筆箱を開いて、わあ、何色にしよっかな。今日は青にしよう。皆さん、国語を読んでください。はーい。じゃあ国語を読むよ。1、2、3入っていったら読んでくださいね。はーい。1、2、3はい。子猫のみーちゃんはお母さんと魚屋さんへ買い物に行きました。はい、みなさん上手でしたね。それでは国語をしまいましょう。はい。それでは次は算数をお勉強します。ワークを持ってきてください。準備しました。それでは問題を解いてみましょう。おやつの時間だよ。橋の文を読んで四角に当てはまる数を書こう。チョコレートと飴を配ると、みんなに一個ずつ配ると、それぞれいくつ余るかな。配るよ。みんなに一本ずつ配ると、それぞれいくつ余るかな。できました。じゃあそれでは、しましろうくん、答えを読んでください。チョコレートは1個余る。飴は2個余る。フォークは2個余る。スプーンは1個余る。すごいです、しましろうくん、全部正解です。それでは算数の時間はこれでおしまいです。算数のワークをしまって連絡帳を出してください。はーい。よいしょっと。連絡帳。ちゃんと僕のだね。名前も OK。明日の持ち物はこれです。忘れ物をしないよう連絡帳に書いてくださいね。かけた子にはこのバッチリ1年生シールを渡します。貼ってください。シールが貼れた子はランドセルにすべての荷物をしまいましょう。はーい。よし、全部ランドセルにしまったよ。それではみんなで帰りのご挨拶をしましょう。さようなら。さようなら。ランドセルを背負って帰ろう。さようなら。さようなら。あー、小学校楽しかった。また早く明日にならないかな。明日も頑張って早起きして学校に行くぞ。またねー。
バイバーイ。今日はじゃーん、じゃーん、ワクワクランドセル工作をするよ。素敵なランドセルできるかな。うん、早速作ろう。あーあー、じゃあポキポキタイムしちゃおう。頑張れ頑張れ。ここからやっていい？うん、破れないようにそっとね。うん、慌てなくていいからね。今日から見てみるよ。はい、教科書だね。うん、生活、これはなんかこんな感じ。おー、すごい。それでね、国語がこんな感じ。あ、話が書いてある。あと、これは音楽だね。こんな感じ。お、歌。春が来た、うん、春が来たっていう歌だね。うん、知らない。知らない。それで図画工作、うん、楽しそう。作って遊ぼう。名前はなちゃん。算数。おお、計算問題まで。足し算だ。あと、これは学習帳、算数。算数の教科書を見ながらお勉強するときのノートだね。うん、それで、これが連絡帳。うん、ここに書くんだね。そうだね。これが最後、学習中学習帳、国語。また見てやるの。そうだね、国語のノートが入ってたから組み立てるよ。はい、じゃあまずランドセルから。はい、ここを折るのかな。ランドセル難しそうだね。あ、なんかね、ちゃんと書いてある。あ、ほんとだ。時間割りだって。すごーい。しまじろう手伝って。はーい。あのね、うん、これとか、あ、違う。しまじろうこれやってて。ランドセル？うん。オッケー。じゃーん、ランドセル完成したよ。ここがちゃんと閉まるようになってるよ。ちょっと開けてみるね。カチャッ。やると、ほら、中も入るし、時間割も書いてあるよ。早速、タッパーの準備してよ。何の教科書入れようかな。全部。全部入れてく？うん。オッケー。まず筆箱大事だよね。ブルー、エロ、青、うん、赤。うん、これはピアニカだよ。開けてみると、じゃん、ピアニカの鍵盤。これはクレヨン。開けると、いろんな色のクレヨンが入ってるよ。これは体操服が入ってるよ。体操服と帽子が入ってる。見て見て、ランドセルかっこいいでしょ。
早く1年生になりたいな。早く4月にならないかな。みんなは4月になったらどんなことするのかな。また遊ぼうね。バイバーイ。